てはお客様、初めてじゃないな。ではでは、こちらへどうぞ。おや、クラウド、あんたも隅に置けないね。アニヤに来るまでしばらくお待ちくださいね。筋肉すごい、ツンツンしてる。ダンスで証明してもらおうか。私について来られるかな。
キュンとしたよ。いいだろ、腕によりをかけてお前を最高の花嫁にしてやろう。さあ、お待ちかねのショータイムだ。お似合いですよ。本当の美しさは心持ち次第だ。いいか、クラフ。美しさに女も男もない。物おじせず進め。今日のステージやばかったな。このステージだったわね。見て見て、喜びのダンス。ちょっと興奮しすぎ。いいから来いって。だって楽しかったんだから。飲みながら話そうぜ。すごいステージだったね。あれってアドリブからじゃない？あの人びっくりしてたもん。クラウド？クラウドさんですよね。やめてくれ。何も言うな。一言だけ。ダメだ。うかつに積んじゃ。かわいい。なんて綺麗なお方。もう一軒行こうよ。どうなってんだこれは。始まったばかりだ。おっと、迷ったのかい。あー、主人、コールは入るよね。おバカだ、ルビート。でも、あなたのような麗しきお方がどんなご用で。え、その格好で戦う気か。さすがにそれは。あんたはマダムマムとアニャンクーニャンの推薦状を持ってるの。入れてくれる？正気か。問題ないよね。どうなっても知らないぞ。ご心配なく。いいだろう、入れ。オーディションの参加者だな。階段を上がって一番奥の部屋だ。あまりうろちょろするんじゃないぞ。階段を上がって一番奥の部屋だ。マムの推薦か、かわいいな。お待ちしてました。
おい、勝手に触るな。アニアンの推薦か。おとなしく部屋で待っててくださいね。部屋は奥だ、急げ。するようなガスだ。え、一度出るぞ。くそ、クラウド。おらら、どうされました。体調がすぐれませんか。いけませんね。スタイルでご案内しますので、こちらでお休みください。それでは移動しますよ。どこ連れて行くの。足元に気をつけてくださいね。はい、盛況にあったよ。えやってるだろ。コルネオさんのゲストだ。何かあったらぶん殴られるだけじゃつまねえぞ。おごっちゃん、しかし今回はいい嫁さんが集まったな。大丈夫ですか。あ、ティファ。はい、無事か。あ、うん。そうか。もしかしてクラウド、お化粧してる、その格好。感想はいらない。他に方法がなかった。大丈夫か。うん、ちょっとフラフラするけど。あ、こんにちは、ティファ。こんにちは。私、エアリス。クラウドの友達。一緒にティファを助けに来たの。ありがとう。話は後だ。今すぐ出るぞ。え？ここは危険だ。ダメ。まだ目的を果たしてない。え？あのね、クラウドと別れた後、7番街に戻ったら怪しい男たちがいて、気になって調べたら、コルネオの手先だったわけか。うん、アバランチのことを探ってたみたい。でもそれ以上はつかめなくて、だから直接コルネオに聞こうと。無茶だ。オーディションに通りさえすればコルネオと二人きりになれるから行けると思ったんだけど、候補者は3人いるんだって。つまりその中から選ばれないとこの計画も失敗。それなら心配ないよ。残りの二人って私たちだもんね。ああ、ほら、三人が仲間なら問題ないでしょ。それはそうだけど、ティファと私とクラウド、誰が選ばれても安心。でもエアリス、あなたを巻き込むわけにはいかない。そういう遠慮はおそらく無駄だ。あ、クラウド、私のこと分かってきた。これからどうなる。そのうち声がかかると思うけど。気味悪い部屋だね。まだ頭がぼーっとしていると思いますが、オーディションを始めます。
左手の扉の先に階段があるので上がってきてください。よし、行くぞ。その気合、何？娘ども、ここに整列。はあ、うん、ああ見た顔だな。どっかで会ったか。まあいいか。よし、お前たち準備はいいか。行くぞ。我らがウォールマーケットのカリスマ、ドン・コルネオ様の登場で。おひー、いいのどのおなごにしようかな。おひー、お前にしようかな。それともお前かな。おひー、決めた。今日のお嫁ちゃんは。今日の？努力次第で明日も明後日も奥さんでいられるぞ。ゲス野郎。あ？おい、今の誰だ？お前か。いいね、いい。その跳ね返り、へし折ってやるわ。今日はこの強気な女子だ。うわ、おい、拒む仕草がうぃの、うぶいの。あとはお前らにやる。よっしゃ、よっしゃ。お前どっち、俺どっち。さあ、子猫ちゃん、俺の胸かも。照れなくても大丈夫、誰もいないよ。おひー、よく見ると可愛いの。寄るな。おひー、これは進路線、たまらん。これは何だ。気にしない気にしない、ただの記念写真。写真一枚でみんな言うこと聞くんだわ。腐ってる。あー、もっと褒めてくれ。おい、お前ら、お客さんだ。仲良くするんだぞ。これもコルネオ様の計らいだ。感謝の心を忘れんなよ。コルネオ様、万歳。さて、お嬢さん方、準備はいいかい？準備？それなら、いつでも。ティファ、どう？4人か。急いでクラウドを迎えに行こう。なん？お前…闘技場の！何しやがる！エアリス捨てて！待て！エアリスやる！ティファの方がすごい！
アニアンから事情は聞いた。服と装備は返してやる。あとは何とかするから、うまくやりな。ありがとう。クラウドのとこ、急ごう。コルネオの部屋だよね。急ぐんだ。ああ、俺も女の子と仲良くしたかったな。今頃あいつが。いけよ。何しに来た。お前らは不合格だ。やろ。いけ。よし、やっちゃおう。ガッツポーズ危ないよ。あっ、そこ。まだまだ。よかった。抜け出してきたのか。じゃあ俺たちが遊ぼうぜ。離れてて。そこ危ないよ。邪魔だ。やっ、見てて。あ、勝負ありしまい。いい汗かいた。たまらん。いただきまーす。あー、おいてめえ、今のはやりすぎだろうが。おい、誰か来い。この女に礼儀を教えてやれ。お会いにくさま。あなたの子分は誰も来ないみたい。何これ。クラウド、服。男じゃねえか。何がどうなってる。質問するのはこっち。七番街のスラムで手下に何を探らせたの。ねえ、はあ、何の話だい。しらばっくれても無駄。もう一度聞くね。手下に一体何を探らせてたの。言わないと切り落とすぞ。いや、やめてくれ。ちゃんと話す。何でも話す。頼まれて片腕が銃の男のねぐら探った。誰の依頼。わひー、
喋ったら殺される。言いなさい。言わないとねじり切っちゃおうか。うひー、シンラのハイデッカーだ。治安維持部門統括ハイデッカー。シンラ？シンラの目的は？それだけは勘弁してくれ。言った方がいいんじゃないかな。言わないとすりつぶすよ。おひふん、姉ちゃん本気だな。仕方ねえから教えてやるよ。シンラはマコールを爆破したアバランチとかいう一味をアジトもろとも潰すつもりなんさ。文字通り潰しちまうんだ。プレートを支える柱を壊してよ。どういうこと？わかんねえか。プレートがヒュードガガガガガガーだ。6番プレートの事故と一緒さ。6番街スラムの瓦礫は見たことあるだろう。今度は7番街が俺になるってわけだ。そんな、ティファ、クラウド、行こう。ちょっと待った。黙れ。すぐ終わるから聞いてくれ。俺たちみたいな悪党がこうやってベラベラと真相を喋るのはどんな時でしょうか。残念、時間切れ。正解は教えない。進捗はどうだ？タークスが動いています。はい、順調順調。プレジデント、どうか計画の見直し、いや、中止を。7番街直下のスラムには、推計でおよそ5万。リーブ君。せめて避難勧告の許可を。また分別臭い顔で青臭いこと。リーブ君、これも発展の潤滑油だ。腹をくくりたまえ。ひどい匂いだ。ティファ。クラウド。7番街へ急がなくちゃ。あ。エアリス巻き込んじゃうね。分かってくれる。どういう知り合いなの？助けられて、助けて、また助けられてる。ん？ごまかしてない？どうして助けてくれるのかな？Thank you.
ていけ。さあ行けよ。Thank you.
ここに住んでるのかな。コルネオが飼ってるのかもな。餌はホヒー。ねえ、コルネオの話信じる？プレートを落とすなんてアバランチを潰すどころじゃない。ミッドガルの危機だよ。シンラカンパニーがそんなことする？コルネオはありもしない計画で俺たちを脅したのか。あいつならやりそう。でももし本当だったら。え、万が一ってあるよね。ね、急ごう。何も起こらなかったらそれでよしでしょ。うん。あ、ティファ、やっぱり下水道とつながってる。どうした？水路をたどっていけば7番街につけるはず。ああ、6番街と7番街の下水はつながってるの。迷ったら水路をたどれってね。スラムの心得か。ううん、下水道はアバランチの逃走経路、いざって時のね。入り組んでそうだな。うん、この先に大きな水路があるんだ。まずはそこを目指そう。了解。さあ、行くよ。調子に乗るな。さあ、さあ、頼りにしてる。いいところ見せられる。やっぱり、うん、いらっ、そっちは大丈夫。
んとかなった。
任せる。私に任せて。明日終わり。気をつけてね、私の出番。それ当たれ。終わったね。して行こう。ねえクラウド、コルネオの話が本当だったとして、その場合シンラの狙いは何だと思う？シンラの本当の目的、私たちを潰すためだけなら代償が大きすぎるよね。七番街の破壊と引き換えの利益か。俺には想像がつかない。コルネオの嘘だよね。だってコルネオだもの。